ご賃貸付けるお賃貸旅行になりますけど、よろしいですか。はい、ワイツだったら、そのままボタンを押してみて。もちろんこちらでよろしいですか。軍団レクチン。すいません。2回ぐらいダメになってんだよね。そうですよね。話が持ち上がっちゃダメになって、持ち上がっちゃダメになったっていうからね、余計だから3年って言っても自分の中ではね、それの繰り返しだったから、こう時間的にはあ3年だったんだみたいな、うん、やっとっていうのが実感っていうのかな、やっとできるっていう。だからやっぱ何回かこうダメになってるわけだから、もう本当にダメかな、でもダメだ、もう一回チャンスかみたいなのがあったからね、やっとできるっていうね、そっちの嬉しさと、やっぱりそのなんて言うんだろうな、そのリベンジっていう中でのね、それもやっと形できるっていう中のね、うん、そういう嬉しさがだったかな。そうですね、やっぱり何回かそうやって本当にできそうだっていうのがあったりとか、まあ、L1 じゃなくても後楽園でカンドリー軍団連合のところまで発表までして、カンドリーの交通事故だったりとか、まあ、そういうのがあった中で今回やっとできるっていう部分では、やっぱ L1 を忘れてるとか知らない方も多かったんですけど、やっぱり L1 を待ち望んでる方も多かったんで、今年も逃したらもうできないなっていうのがあったんで、なんとか今年はやりたかったんで、念願かなってって感じですね。もうだから対策っていうよりかもう、その3年前の時点でもう何が負ける原因とさ、負けた原因とかさ、何が悪いってものはもう答えが出てるわけじゃん。これからまた未知のものじゃなくて、もうすでにやって、その答えに対負けた原因のそのそれをそうなんつうんだろう、やっていけばいいことだったから、でその3年前からすでにそういったもののなんていうのかな、反復練習じゃないけどね、そういうものはもう結構執念深い性格だからね、その辺からもうそういう計画を立てての日常の練習の中にそれを取り入れたりとかね、そういうものがあったから、あえてっていう中では本当北尾選手、あもう今北尾さんなんだけど、で北尾さんのこう大きさ、 目の慣れとかね、そういうもので対策的にはね十分には立てられたかなっていうものがあって、恐怖感っていうか怖さはあるよやっぱり、一度やっぱりこう負けてそういった体験してるわけじゃん。でやっぱりさ、何も知らない、それこそ暑いもんでも何も知らなかったらスコンって行けて、暑さが分かんないってなるじゃない。でもやっぱりスコンって行ってやっぱ嫌な思いしてるとかさ、こうやってあちちみたいなものを感じてら、やっぱりこう恐る恐る行っちゃうわけじゃない。だそういった中でのね、そういう体験してるからこそね、もしかしたらとかね、またっていうそういうものはね、やっぱ蘇ったりとかねするんだけど、やっぱそれ以上にできるってものを作り上げていく中では、やっぱテンションこうもう自分を持ち上げてっていうかね、それのやっぱ葛藤ってあるよね。とりあえずはまあ自分がなんて言うんだろうな、余分な動きをしないで動きながら相手を疲れさす。無駄な動きもなく、相手を動かしながら、で自分もこう動く、なんて説明していいのかな、スタミナを奪う、まあ、とにかく早い話がスタミナを奪うんだけど、ただやみくもに動いてるだけだとこっちが疲れちゃうからね、その辺のこう駆け引きみたいな部分もある。すごくやっぱり会見とかであったりとかして本当大きいなっていうのはあったんですけど、今度両国の会場で花道歩いてきた時に、やっぱり今まで出た選手よりも数段大きさが違うじゃないですか。
もう本当見れば見るほど大きいなっていうのがすごいありましたね。ちょっと何とも言えないっていうか、もうあの時点で私はちょっとうるうる状態入っちゃってたんですけど、だからそう思っちゃいけないって思いながら、これでもうやっぱりアスカも勝ってきましたよね。でこれでもしカンドリが負けたらっていうことがやっぱりよぎっちゃったんですよ。でももうそれでもカンドリも相当プレッシャーあるだろうなっていう中で、でももし負けてもお客さん分かってくれるよなっていうような、でもそれ考えちゃいけないいけないって思いながら、なんかカンドリの今の気持ちどうなんだろうと思うとちょっともううるうる入っちゃってて、なんとも言えない感じでしたね。あ、なんかこれ見てるだけでまた緊張してきちゃうね心臓に良くないなしかしこれはもう周りがね、こうカメラマンとかで見る目が取れなくてですね。あ、さらにゴルドさんなんかもう立ち上がっちゃうもんだから、はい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 、こいつね絶対今回ね余裕ばっか回してるからね、こういうバチが当たるんだよすごいこう上機嫌でしたいつでもね。ほんと上機嫌だったよね。絶対俺ね、自信 100% あったと思うな。ちょっと負けに気にしないような言い方してましたね。かなりやっぱり柔道、柔道着着て入場してきて、かなりやっぱりこういうこの競技自体にもこだわりを持ってるんですかね。そうなんだろうね。やっぱでもこだわりっていうか、自分はその柔道でのチャンピオンなわけだから、それの意識も強いんだろうな。柔道家としてね、こだわりっていうか、こう軍団連覇は格闘家というよりプロレスラーとして NL リーグに上がってきたようなことになった場合どうですかね。怖いねだなきゃいけないのか。だってこれだけの体重で重いもん。実際本当に技なんか投げられてこないよ。大変なことだよ。だってそのまま抑えられて返されないよ普通だって頭が出ちゃうんだもん。出ちゃってますね本当にこれね、実際立ってみれば俺は分かんだけど、向こうが見えないんだよ。向かい合った時に、あのやっぱ恐怖ってあるね。そう、よく小錦だとかさ、よくお相撲さんが言う、ほら前のに戦う時に言うじゃない、向こうが見えなくてって。ほんとその心境だね。だってイーグルもうちすごい一番女子プロの中ででっかいけど見えるもんイーグル小さく見える、向こう側見えるもん。あとでビデオで入れていきますよ。これガムを着て出てきたってことがかなり雑誌の方だよね。だってプロレスラーだ、プロレスラー代表当たり前なんだよね。この方のガムもすごいガムですよ。もうこの日のためにね、知り合いの人が作ってくれたんだけどね。これ竜ですか、周りの方が。そう、竜をイメージしてる。やっぱ竜は登っていかなきゃいけないからね。あー、勝利。この日もこのガウン取るときもね、みんなでね取ってくれてありがたいねと思ったね。この時はもう軍団連合しか見えてないですか。この時はもうそうだね、もう控え室じゃなくて花道も上がった時点でもう軍団連合しか、もうこの時はもう開き直ってるから。あー、もう開き直ってる。ちょうどこう出ていくときに北尾さんがすごい大きな声をかけてね。あ、そうですか。それで一緒に、ああ、はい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 、気合いやっぱね、いやーと緊張感というよりももう闘争心だね。闘争心、緊張はもうその時はないね。ここまで来たら行くぞって、と殺すぞこの野郎みたいなね。かなりもうでも殺気が入ってますよねだからそこで冷静、そこで冷静にいかになるかなんだよね。ここでガーッといっちゃえば、そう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 。相手は微妙な動きであれを
相手をああやって動かさなきゃいけない、自分も起きながら相手も動かないって動くみたいな。これが運動量をこう、そうそう、それが落として動いてるだけでもかなりやっぱり、そう、嫌なもん、うん、これがただ一人だけ動いてたら意味のない動きになっちゃう。あいつも動いてますね。これこう、これマジ、まあ、これ前回の時のような形で、うん、これで前回だったらリンクがちっちゃかったじゃない、あれで押しつぶされちゃう。やっぱグンダランコも歩数で一歩がね、微妙、うん、うん、その一歩のこうリードというか、うん、この手ですね、あの引き手の、ね、引き手の速さなんですよ。あそこで引き手をふっと持たれちゃったらもう逃げられない。あれはこうやっぱりそれも練習してたんですか、こう引き手をふっと抜くっていう、うんうん、そうそう、投げられた時に、うん、あれさえ持たれてなかったら怖くはないなっていうのがあったからね。それはやっぱり前回の反省、反省だね。でのうん、はい、とこうやって動いてる、そうそうそう、相手も動いてますね、うん、そう、動きながら相手も動かす。あと引いて、あと引いて、この辺のパンチがね、でもね結構ね、地味にね、重いんだこれ、スコンってくるんだ。ハイビー級ですからね、うん、で、キックまで出してきましたね相手もだから、こっちも膝関節をこう蹴ってるので相手が来ないようにはしてて、あれがうざい、結構ね、嫌がるんだ。出足の出てくる足を、そうそう、止める、わざと止める、ダメージというよりももうそこで嫌がるよ、そうそうそう、嫌がる、そしてイライラしてくるから、これがもう強引でしたね。これでだから柔道家だと、もうこれでもう終わりじゃんみたいなねこれでまあ横四方というか、これはエビでちゃんと逃げる基本、これはもう、ああなるほど、これ逃げん、だからこうしっかり入らないようにクロスに乗って、うん、それで足を絡まれても、ね、両足がかからなかったら大丈夫だから、ここで横に行けると。なるほど、ここでなんとか横にクロスして、右手を引き抜くと、そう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 、これはかなりでもこれでかなり今の方もかなりスタミナを消耗したんじゃないですか。いやだ、で結構ああいう時って、グンダランコは絶対チャンスだと思って攻めるわけじゃない、それが決まらない時のショックってね、スタミナもそうなんだけど、気持ち的にもすごく嫌だ、うん、まだこれ神戸さんは十分なスタミナですが、うん、かなりやっぱり上がってきても口開いてますね、相手はね、だいぶね、今の決まりきれないっていうのとね、ああいう一瞬ってすぐガーって力入れちゃうから、これも相当勝負に来てますね。ああ。一気に。もうこれでやっぱり投げで、柔道の投げで勝とうという。うん、そうそうだもん。投げて潰してという。焦ってきてるからね。あんまり深く投げが入らないと、ね。うん。これこの辺りからかなり神戸さんが。ここら辺で本当はね、そう、柔道着を使ってね、こう湿ってっていう、はい、行こうとするんだけどね、やっぱ不十分だからね、上がって何か無理に、そこで肩車行こうとしたんだよね、あれね、うん、そこで入った、持ち上げようとしたんだよね、そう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 、その時まんまと、それがスポンとここで入った、で、これでもう絶対上がらない、絶対上がらない、でもたまたま入ったっていうのが正直な、狙ってるわけじゃなかったのよ。でね、たまたまやっぱりね、ちょうど空いたからね、入ったっていうのと、あと本来だったら体のなんていうんだかな、あそこまで大きくなかったらね、結構こう体反転してとかさ、いろいろ逃げ方あるんだけど、体が重いがためにね、自滅してってた部分をね、うん、
もうあの瞬間はもうええとかこう乗り出してみてて、もうレフリーがもうゴングとかってなった時にもうえって一瞬目を疑ったんですけど、カントリーって思った瞬間にもうやったーって、もうでも隣にあのリンガーナのパンチがいたんですけど、もう抱きついて号泣状態になっちゃって、もうなんか本当にあんな感動って今までになかったんじゃないかなっていうぐらい、もうちょっと奇跡的っていうか、もうすごい嬉しかったですね、うん、あのやっぱね一瞬はやっぱりね本当なんかそうやっぱね、まあ、のインタビューでも言ってんだけど、やっぱ諦めるもんじゃないなって、人間やっぱ思ってしっかりこう目的を持ってやってれば必ずこうあの神様じゃないけど味方してくれるなっていうかね、だそれを行き着くまでにはやっぱりみんなの協力とかさ、そういうものがあって初めてこう成功するもんであってさ、だそういったものを全てね一瞬なんか本当に一瞬のうちになんかいろんなものがさ蘇ってきてっていう中ではね、すごいやっぱ嬉しかったな。3年前と比べて今日この大会は、まあ、どういう印象を持ったか。トリゴテナズタコエタゴリシセグラマニイセボニハクラズニツタカイラズニツイエスラズニツ。Нет, ну да, разница почувствовалась. Я уже говорила корреспондентам, что как бы Кандери прибавила. Очень здорово, да, и стало грамотно вести борьбу. Ну, 大会のことっていうより今カンドリ選手のことなんですけども、やはり3年前と比べて非常にあの精神的にも強くなってるし、あの良くなってると思います。カンドリ選手はムンダレコ選手用にトレーニングをかなり積んできたということですが、ムンダレコさんはそういう意味でこの大会用のトレーニングというのは特に積んだんでしょうか。カンドリで作った防衛や持ち物が落ち着くにトレーニング唯一東京に各国多分モスクエでらカンドリスペシャルな、あ、как она будет готовиться? Нет, специально ли я готовилась?Да нет, в общем-то, Светик, то есть, ну, я, как обычно, она я обычно тренируется с мужчинами, да. Да, ну то есть как бы уделяла внимание там определенным упражнениям, и все. То есть я отрабатывала технику, я хотела выиграть броском, и я отрабатывала именно технику, то есть если я в дзюдо, я практически не делаю бросок через грудь. А здесь я делаю бросок через грудь, ну то есть как бы...У меня немножко другая техника дзюдо и прорезка. Да. То есть специально она под кандори не подстраивалась для того, чтобы наносить удары. Она хотела выиграть броском чисто как дзюдоистка. А, да, да. То есть, может быть, этого и не хватило, потому что кандори готовилась как раз... Да, и без жакета, да? Да. Да, без жакета очень неудобно. Да. И в этих перчатках, то есть они сковывают руки.今言ってるのはですね、まあ、とにかくそのカンドリ選手のためにね、あの特に何かをやったってことではないと。ただ自分はとにかくなんであのそういうふうにしなかったかっていうと、とにかく柔道の選手としてカンドリに勝ちたかったと。だから柔道の技で勝ちたかったんですと。だけど、まあ、今日は、まあ、このグローブもあったし、彼女は柔道着着てませんでしたから、そういう意味でやりにくかったのは確かです。まあ、今後やはりこういう大会には参加していきたいという意思は、高知州タコイプライベロマッチ。Да, я очень хочу, и как бы я хочу сказать, признать что ли свою вину, что когда мне спрашивали до этого там, да, как быстро ты выиграешь, я сказала, что за 3 минуты это максимум. И еще я говорила, что я выиграю у нее 100%. Может, я ее недооценила?Вот, и как бы в следующий раз я обязательно ей оставлю 1% на победу. 今度ね、もし彼女とやらせてもらえるんだったら、今度は 100% 負けません。絶対に勝ちます。それも3分ぐらいで一言で見せます。やりたいという意思はあると。もちろんそういうことをずっと言ってます。
なんか女子プロ界の面目も保ってたし、自分の中のリベンジもできて本当に嬉しいなって。